ああ、一組。子供たち。左。はい。右は見えないけど。走ってるんですよ。ソロキャンの人もいたかな。ちょっと湿ってる。携帯充電しとかなかった。なんかさ、水入ってる子がおるやん、この寒いのに。海パンのせさ、あ男の子を使うで。あ、やばない？やば。海パンでなんか入ってさ。入った。やっぱ綺麗な。じゃあ、こここのクソ。こら辺やったらいけるやろ。ここからさ、あかんやつと、ほら、よっと。イエーイ。よーいしょ。イエーイ。どこまで行けるかな。水にさ、当たらんかったらここ滑らへんやん。お、なんか橋みたいになってるやん。いけるわ、これは。いけるん？着替えないで。無理や。あそこ絶対無理やろ。いける？いやー、これ石揺れたらもうおしまいやん。あ、いいとこ見つけたで。あ、これはやばいかもしれない。無理や、ここ。これはやばい。やばい。こっからやったらいけるわ。滑るん？気をつけて。やっとだ。ベタベタだったんじゃん。やばい、絶対こう、危ない。全然進らへん。そうだね。
刺さってきてるのは刺さってきてるけど、見たろうか。見せて。だってこうなって、真ん中にあったら、押しながらゆっくり回してってよ。押しながら右に回していくね。こっちやろ。反対。うん。あ、こっちやろ。時計回りや、時計回り。押しながらやで。押しながらクイって回す。押しながら回す。うん。そう。怖い女の子に恋してきたで。ほら。キーコーキーコーって聞こえるやろ。どこ行ったチンコつかむ正常期の絶対いいところ、チンコつかむところや。やばすぎるってよし、これでつかめるかな。早く早く来なさい。あ、違う。単なるアルミの。でもあったかいな、アルミのやつって。これちょっとここ欲しかったのな。計測するやつつけんで。あ、ほんまや。よいしょ。よいしょ。これで音を人を乗せるだけで完成や。うさぎのマーク嫌なんじここにライト入れてこんだけ焼いたらよかった。出てる？なくなってきた。水分。これにデミグラスかける？デミグラスソース。めっちゃ便利やんこれ。中蓋とかなかったの？ない。ここにロックがしてあって。できましたよ。おやすみなさい。まず車に乗られへんから行かれへんけど、なんで？テントに立てられへんけど、じゃフライパン準備して。油は控えめ。まあ絶対その斜めとかにしてもあかんで。あ、ここに当たってる。あ、これ持ってきてこっち。ちょっとまずお試しで。 3つか。ちょっと小さかった。4つは縁起が悪いかごめん。ら。あ、じゃあ育ててく。だって木やる。斜めになってる。
出てきた。あそこか。Oh yeah.分かって見といて、どんなんで早くやるいくね。ほら、あ、できた。